動の部屋には記録ブーツを欲しい。押さないでください、私記録ブーツ履いてないんですから。クリシュナ、俺に捕まれ。あっちょ、そっちじゃない、右だ右。でもスパシアス号は8番桟橋でしょ。まともに行くとマハの奴らに見つかる。抜け道を通るぞ。船長、やばい、マハだ。来い、ゲートを強行突破するぞ。宇宙世紀203年、地球連邦政府の秘密警察マハはメタトロン、すなわち反地球連邦政府活動の弾圧に乗り出した。最初にマハの標的となったのはメタトロンの活動が盛んなサイド2のスペースコロニーヘラスである。マハはマンマシーンと呼ばれる機動兵器を使いヘラスに奇襲攻撃をかけた。マハの圧倒的な軍事力の前にメタトロンは沈黙した。マハの奇襲攻撃は成功したかに見えたが、メタトロンも息の根を止められたわけではなく、メンバーの多くは摘発を逃れヘラスから脱出していった。兵器チェック完了、いつでも出られるぞ。マドラス船長はまだか。運航管理局から緊急連絡だ。スパシアス号の発進許可を取り消すと言ってる。そんな連絡聞かなかったことにしろ。おお、待たせたな。全員揃ってるか。船長遅いですよ。おう、マハの連中と勝っちゃってな、なんとか巻いてきた。ジョー、クリシュナ持ち前につけ。了解。クリシュナ、そっちのモニター頼む。はい。ガイアギアはどうした。コンテナに積んでます。よし、じゃあ出発だ。地球に行くぞ。地球、そんな話聞いてませんよ。お偉方の命令さ、極秘任務ってやつだ。スパシアス号発進。ダーゴル大佐、よろしいですか。なんだ。スペースコロニー内部の制圧は完了しました。現在マハの制圧部隊は市内に潜伏しているメタトロンの残党を借り出しています。メタトロンの幹部連中は取り逃がしたようだな。あ、すべての港を封鎖しましたが、思いのほかメタトロンの動きが早く。これ以上は逃がすなよ。は。マハの初陣としては成功だな。ナジス隊、乾杯に付き合ってもらおうか。マハの栄光と地球の未来に乾杯。大佐、ウリアン少尉ですが、メタトロンのアジトから例のものを手に入れたそうです。おう、すぐに見てみたいな。ここに呼べ。はい。市長、困ります、勝手に入られては。ダーゴル大佐。市長、何か。何かではない、市内を飛び回るマンマシンを早くコロニーの外に出せ。これではまるで戦争だ。マンマシンをコロニーの中に入れたのは部下の安全を守るためです。メタトロンが新型マンマシンを保有しているという情報がありましたので。ところが実際にはマンマシンどころか戦艦まで作っていたようですが、これではこのコロニーがメタトロンの本拠地と思われても仕方ありませんな。私は知らん、そんな話は聞いていない。市長、お引き取りください。市長にはいずれ連邦政府から何らかの処分が下されるでしょう。大佐、聞いてくれ。スペースコロニーにはスペースコロニーの事情がある。それを連邦政府は分かろうとしないんだ。どうぞお引き取りを。大佐。市長、こちらへ。世話を焼かせないでください。離せ、しっけな、離さんか。政治家や官僚は目の前の利権だけに目が行き、広く世界を見つめようとはしない。そんな連中に世直しはできないということだ。はい。そしてあの市長のような連中をぬくぬくと生き延びさせているのが今の地球連邦政府だ。だからこそ革命を起こす必要がある。しかし我々はメタトロンとは違う。連邦政府の中にあって変革を起こす、それがマハのやり方だ。そして地球にマハの王国を作り上げる。そうだ。
我々は地球に戻るべきなのだ。我ら人類を生み育んでくれた母なる大地に。メタトロンめ、意外とあっけなかったな。もう少し抵抗するかと思ったが。その程度の連中ということですよ。給料をもらうためにメタトロンに入ってるやつがほとんどですから。所詮は失業者を救済するための秘密組織に過ぎないというわけか。しかしウリアン少尉、今度の奇襲攻撃、自分はちょっと複雑な気分です。何が？ああそうか、貴様はこのコロニーの出身だったな。ええ、もう家族も住んでないですけど。しかし親戚や幼馴染はいるな。ええ、まあ。もしそいつらがメタトロンだったらどうする？さあ、そいつは困りますね。ウリアン少尉ならどうします？もちろん殺す。少尉、何を驚いてる。そんな覚悟もなくてマハに参加したのか？いえ、自分はその。弁解はするな。マハに言い訳はいらん。実績が全てだ。はっ。しっかり前を向いて運転しろよ。はい。ウルーリアン少尉、参りました。ご苦労だった。これがメタトロンのアジトで手に入れたディスクであります。うん、暗号化されているはずだ。ナジスタイ、このディスクを至急解読してくれ。はい。あのディスク、やはりシャアコンティニューオペレーションに関するものでしょうか？メタトロンからこちらに寝返った男の情報によると間違いない。本当に存在するのですか、シャアアズナブルのメモリークローン？ウル、お前はどう思う？ああ、シャアアズナブルの記憶を持った人間を作り出すのは技術的に言ってかなり困難な点があると思われます。しかし不可能ではない。はい、ですがここで問題になるのはシャアアズナブルという名前の持つ意味です。シャアズナブルは一年戦争を起こしたジオンズム大君の息子です。シャア自身も地球連邦政府に反旗を翻し軍を率いて戦いました。シャアズナブルはいわばスペースコロニー独立運動のシンボル的な存在なのです。だからメタトロンがその名前を利用したというのか？だがメタトロンは密かに戦艦を建造しマンマシンを開発し軍隊まで作り上げた。奴らは本気でスペースコロニーの独立運動をするつもりだ。ダーゴル大佐、その口ぶりではシャアのメモリークローン信じておられるようです。100年前の英雄を現代に蘇らせる、愚かなロマンチストどものやりそうなことだ。その考え自体は嫌いではないが、もし現実のものとなったら厄介だ。潰しておきますか、今のうちに。任せよ、ウル・ウリアン。聞こえる。またあの音が。アフランシー、アフランシャ。あ、エヴァリー、離れて、転んじゃうよ。ずぶ濡れになるぞ。アフランシと一緒なら構わない。あ、どうしたのアフランシー。音が聞こえる。音？またあの音が聞こえるの？でも私には何も聞こえない。一体どんな音なの？なんて言ったらいいのか。日によって変わる。僕の頭の中から響いてくるんだ、前触れもなく突然。アフランシー。大丈夫だよエヴァリー、もう収まった。心配しなくていい。笑
私に笑顔を見せて。エヴァリー、ねえアフランシー、ひどいのよ。ガバスーが認めてくれないの。私とアフランシーが結婚すること。僕がこの島の人間じゃないから。アフランシーは島の人間よ。私たち小さな時からずっと一緒に暮らしてきたじゃない。アフランシーは海に潜って魚を取って、私は畑でタロイモを育てて旗を折って。ああ、魚を取る方法を僕に教えてくれたのはガバスーだ。ガバスーは親代わりになって僕を育ててくれた。でもガバスーは僕たちの結婚を認めてくれない。なぜだろう。大きな船だな。貨物船か。あの船港に入るのね。昨日も大きな船が来たんだろう。なんて言ったっけ。あ、そう、サルベージ船だ。この前の嵐の後、西の入り江に人間の形をした機械が打ち上げられたでしょ。モビルスーツ、それを引き上げに来たらしいわ。100年前の戦争の時に海に落ちたやつだとガバスーは言っていた。なんだってそんなものを引き上げるんだろう。錆を落として博物館に展示する話聞いたけど。アフランシ、村に戻ろう。ああ。君、アフランシというのか。え、アフランシ、何というんだ。あなたは。ああ、僕はウルーリアン。サルベージ船で昨日この島に着いた。君の名前ちょっと興味を覚えてね。よかったらフルネームを教えてくれないか。アフランシ・シャア。アフランシ・シャア。そうか。何なの、アフランシの名前がどうしたの。いや、昔似たような名前の英雄がいたと思ってね。知っているだろ、スペースノイドの英雄シャア・アズナブル。シャア・アズナブル。アフランシ痛い、頭が。どうでした、ウリアン少尉。シャア・アズナブルとウリ二つというわけではないが、顔立ちは似ているな。ということはやはりジオン大君の血を引いてるってことですか。それは遺伝子を調べなければ何とも言えんが。でも少し単純すぎやしませんか。シャア・アズナブルを受け継ぐ男の名前がアフランシス・シャア。ダーゴル大佐に言わせれば、メタトロンの連中はシャア・アズナブルの再生を本気で信じている愚かなロマンチストどもだ。そんな奴らだからシャアの後継者に象徴的な名前を付けたのさ。しかしシャアのメモリークローンを持つ男が地球にいるとはね。アフランシ・シャア、どう見ても普通の男にしか見えないが、あんな奴がメタトロンのリーダーになるのか。しかしシャア・アズナブルの名前、奴は知らないように見えた。それともあれは芝居か。ウリアン少尉、人を集めろ。予定通り奴を捕らえる。手荒なことはさせるなよ。奴には聞きたいことが山ほどある。何よこのラジオ、太陽電池がいかれてる。アフランシは頭痛いって言うし、大きな船がいっぱい来るからいけないんだ。エヴァリー、どうした。ガバス、大きな船を島から追い出して。船で来た男が変なこと言うからアフランシ頭が痛くなったんだよ。外の人間なんか嫌いだ。ガバス、このラジオ壊れてる。エヴァリー、アフランシはどこなんだ。表にいるよ。頭痛がひどいみたい。そうか。アフランシ、どうした。ああ、ちょっとめまいがしただけで、もう何ともない。ガバスー、ガバスーならわかるかい。音が聞こえるんだ。僕の頭の中で何かが鳴るんだ。アフランシ、お前はこの島の人間ではない。ああ、知ってる。わしはお前をこの島で育てるように預かった。
お前の氏素性は知らん。聞く必要はないと思い聞かなかったのでな。ただお前をわしに預けた人間はこう言った。お前はやがて宇宙に上がると。僕が宇宙に、わしがお前とエヴァリーの結婚を反対したのは、お前がいずれ島を出ていくと思ったからだ。エヴァリーは島を離れては生きてはいけん。ガバスーは僕を宇宙に行かせたいのか。すべてはアフラン氏、お前が決めることだ。ガバス、僕はただ知りたいだけなんだ。なぜ頭の中から音が聞こえてくるのか。知ってどうする。わからない。でも嫌なんだ、このままじゃ。知ることの方が辛いということは世の中にはよくある。知らずに済ませて生きていく知恵を人は身につけられる。ガバスーもそうやって生きてきたのか。いや、知ろうと思った。いろいろなことを。だが今忘れたな。今のわしにはこの島が全てだ。僕もこの島が好きだ。でもあの音が僕を駆り立てるんだ。何かじっとしていられないようなそんな気分にさせるんだ。やっぱり僕は知りたいよ、ガバスー。あの音がなぜ聞こえるのか、その訳を。アフラン氏、あの男よ、昼間浜辺で会った。エヴァリー、あそこの男だ。あいつがアフランシャーだ。アフランシ、逃げろ。あの男たちには悪意を感じる。アフランシ、エヴァリー、こっちだ。待て、拳銃は使うなと言った。命令違反は許さんぞ。そりゃ待て。アフランシ、あの人たち一体何なの。わからない。だけどあのウルという男、僕のことをよく知ってるようだった。こっちだ、アフランシ。動くなよお前ら。大丈夫だエヴァリー、落ち着いて。そうだ、彼女に危害は加えない。だから妙な抵抗はしない方が賢明だな。君は一体何者だ。ウルーリアンと名乗ったはずだが。僕をどうするつもりだ。とりあえずサルベージ船に乗ってもらおう。余計な世話は焼かすなよ。マンマシンだ。貨物船にマンマシンが隠してあったというのか。抵抗するな。ガイアギアに踏み潰された残機の銃を捨てろ。ガイアギア、メタトロンの新型マンマシンはなんでこんなところに。アフランシシャー。え、アフランシシャーですね、こちらへ。君はあなたの味方です。クリシナ、お客さんを連れて早く貨物船に戻れ。再急いで、女の方もこちらへ。アフランシ、行こう。アフランシャー。おっと、マハのやつは動くなよ。悪いがあんたらのサルベージ船沈めさせてもらう。あの船です、急いで。アフランシ、エヴァリー。 あ音だ、またあの音が聞こえる。